台風14号は午前9時ごろ温帯低気圧に変わりましたが、道内では昼過ぎまで大雨や高波に警戒が必要です。午前11時までの24時間降水量は赤平市で100ミリを超えました。根室市では昼過ぎまで大雨が続く見込みです。この雨の影響で千歳市の国道337号では土砂が流入し、一時通行止めになるなど交通にも影響が出ています。台風14号は温帯低気圧に変わりましたが、全道的に強風は夕方まで続く見込みで注意が必要です。